茨城県佐島郡の範囲佐島郡は、茨城県の郡、人口3万2千人、面積6 9 7平方メートル、人口密度459人平方メートル、以下の2町を含む。1879年に行政区画として発足した当時の郡域は、上記2町から五貨町を除き、下記を加えた区域にあたる。1896年に、 西葛鹿軍と合併して発足し、軍政を施行。当初の軍役所は、堺町にあった。現在の軍域は、堺町と、利根川対岸の五課長の二条からなる。1、小賀町に、新郷村3、勝鹿村4、岡郷村5、桜井村6、香取村7、五課村11、西村12、長田村13、八又村14、甲島村15、 佐島村16、森戸村17、イ子コス村18、坂西山村19.70村20、くつかけ村21、旧バタ村22、飯島村23、神台実村24、岩井村25.7、合村26、中川村27、坂井町28、長州、村と東京から六十キロメートル圏にあって、トネ川沿岸の低湿地と中央部の佐島大地から、 なる。いい沼や、超井戸沼など多くの沼地は干拓され、水田として利用されている。主産業は、近郊農業で土地の大部分が農地に利用されており、旧三和町、総和町があった、現在の小菓市や堺町では工業化が進展して、岡里、北棘、拝殿盤など工業団地が造成された地域がある。軍の中心部を鉄道が通過しておらず、 県西西端の小賀市を通る JR 小賀駅を利用する。道路網は発達しており、国道や県道が縦横に走っており、北端を国道125号、南端を国道354号が東西に走り、南北方向に国道4号が貫く。近年は高速道路である首都圏中央連絡自動車道の開発が進められ、一部で開通している。 1964年に開通した堺大橋は県西地域と東京都心へと結ぶ短楽路にあたり交通量が多い。ありがとうございます。